さあ今夜はスペシャルゲストに来ていただいています。ミラノコルティナオリンピックフィギュアスケート金メダルの三浦璃来選手と木原龍一選手です。おめでとうございます。まずはありがとうございます。花束を贈呈させていただきます。おめでとうございます。ということでこの後じっくりとお話を伺ってまいります。金メダルに輝いたりくりゅうペアがゼロに生出演。そこでオリンピックでりくりゅうペアのことが大好きになった小学生たちの質問に生回答。ジャンプがすごく見えた。そういうことじゃない、質問だよ。お互いの好きなところは何ですか？ということで三浦さん今ね子供たちの表情を見て可愛いっておっしゃってましたけどもああいう時代からもずっとこの世界で頑張ってきたわけじゃないですか。そうですね、やっぱりでもそういった言葉をいただけると本当に嬉しいですし、今まで頑張ってきてよかったなっていうふうに思います、木原さん一緒に表彰台に2人で登った時もうずいぶん前のような今気がしてますか？もう1年ぐらい前のようなそうですか、ずいぶん前、はい、この間忙しかったですからね。まずですね、りくりゅうフィーバーという名前を聞いて日本でこれだけフィーバーが起きてるっていうのはお二人分かってましたか？本当にこちら日本に帰ってきて、今日コンビニに行ってきたんですけど。コンビニに行っちゃったんですか？新聞にりくりゅうっていう文字が書いてあって、なんか自分じゃないようなすごく変な感じがしました。ちょっと恥ずかしかったんですか？嬉しかったんですか？なんか不思議な感覚、朝食を食べながらテレビをつけてきたら自分が出てきたのでなんかすごく不思議な感覚に陥ってます。今まではなかったことでしたか？なかったですね。本当にこんなにもたくさんの方々に見ていただけて、本当に今驚きです。そうですか。さて貴重なお時間をいただきましたんで、まずはですねフィギュアスケート教室に通う小学生にお二人に聞きたいことを聞いてきましたのでご覧ください。小学生たちがりくりゅうペアに聞きたいこと。どうやったらそんな信頼関係が築けるのかを聞きたいです。普段の生活からも入ってるような気がします。いつからペアになって2人でスケートし始めた。リフトが高くまで上げられてたりポジションが綺麗なのですごいなと思います。なんであんなスピードとか高さも出せるのかを聞きたいなと思います。いやこれでも信頼関係を築くってそんなね1週間や2週間じゃ築けないと思うんですけども、どうやって信頼関係を築こうとお互いに話し合ったことなどあるんですか？そうですね、結成した当初は9歳年上ということもあって、ずっと敬語で話していたんですけど、やっぱりコミュニケーションを取るにあたって敬語はいらないよというふうに言い続けてくれていたので、そこから本当にたくさんのお話をするようになって、今のような関係性を築くことができています。木原さんから見て三浦さん話すときに必ず三浦さんの表情を見て話すのが印象的なんですけども、それは感じますか？いやもう無意識かもしれないですね。本当にりくちゃんが話して、すみませんりくちゃんと呼ばせていただきたいんですけども、どうぞ。りくちゃんが話していると自然と顔が向いてしまって、お互いが話しているときにお互いの表情を自然と見てしまうというのはなんか癖になってしまっています。基本的に信頼関係というのはペアにとっては大前提だと思いますけども、その信頼関係が深いほど競技にもいい影響は与えるものでしょうか？そうですね、やはりお互いのことを信頼し合っているからこそ、自分自身のやるべきことにフォーカスできるかなっていうふうには思ってます。そうですか。木原さんはどうですか？そうですね、本当に間近でお互いが努力する姿を見てきたので、本当に追い込まれた時にもうりくちゃんなら大丈夫っていうふうに僕は思えるので、それが信頼関係につながっているのかなっていうふうに思います。今回のオリンピックの中でまずは5位からスタートして金メダルでしたけれども、信頼関係を感じた瞬間というのはありましたか？私自身はフリープログラムの直前と演技中だったんですけど、やっぱりショートプログラムで取り返しのつかない大きなミスをしてしまって、フリープログラムでは一切のミスも許されない状況下の中で、その中でもお互いのことを信じて自分たちのやるべきことに一つ一つ集中していけたので、本当にそういった瞬間に思いましたね。ショートの後どんなやり取りがあったのかということをちょっと事前にお伺いしたら、今その手元にある
これちょっと袋ですか？ビニールの袋。ジップロック。これなんて書いてあるんですか？これは、はい、りくちゃんが僕に隠れて書いてくれたメッセージなんですけど、はい、今までやってきたことを信じて私たちならできるっていう。字が汚い。いやいや汚くないですよ。これをじゃあオリンピック期間中に書いたんですね。そうですね、本当にショートが終わった後は、はずっと泣いていたので、本当に元気を出してほしいなと思って、本当に自分たちがやってきたことっていうのは嘘ではないなっていうふうなことを団体戦で証明することができたので、はい、本当にフリープログラムの直前に書かせていただきました。よくマジック持ってましたね。そうですね。なんで持ってたの？なんかやっぱり2人でやっぱり持ってるものが一緒なので、間違えてしまうことがあるので名前を書いてるんですよ。なるほど。なんかいつも僕のものを真似するんですよね。真似する。でも最近は木原選手を真似してます。真似してる。お互い様。お互い様、いい信頼関係が出来上がってますよ。ねえ。でももともとはお一人お一人でやってたのにペアを組むと。でも初めは違うペアでやってらっしゃいましたよね。はい、まずなんでペアの競技に入ろうと思ったのか教えてもらえますか？そうですね、私は小学校低学年の頃に、はい、その親からペアスケートっていうのがあるけどそのトライアウト行ってみるみたいな感じのことを言っていただいて、参加したのがきっかけです。木原さんは？僕は2014年のソチオリンピックの前年からそのペアに転向させていただいたんですけれども、はい、ソチからその団体戦が初採用されるということで、その誘いを受けたので一日でも長く現役をしたいという思いがあったので、挑戦させていただきました。そうですか。でもね、いろんな番組で話は聞いていると思いますけれども、もう木原さんと一緒にペアを組んでそれ以外のペアとはもう組まないと決めてらっしゃるんですか？はい。これはなぜなんですか？そうですね、でもこの話は結構結成当初から話していたので、なぜって聞かれてしまうともう当たり前すぎて。そうですね。そうなんですね。ずっとその気持ちで競技を続けてました。これ選手としても木原さん嬉しくないですか？ちょっと。そうですね、本当にやっぱそういうことをパートナーから言ってもらえるっていうのはすごく嬉しく思います。はい、そして嬉しく思うという言葉がいっぱい出てくるのが子どもたちのフィギュアスケートの教室なんですけども、ペア種目を広めていきたいという気持ちは今後おありでしょうか？そうですね、将来的には2人で、指導者としてペアの競技を広めていけたらなというふうに思ってます。陸流スケート教室そうですね、やりたい。やりたいです。そうですね。木原さんはどうですか？そうですね、やっぱりその日本のペアに広めるっていうことが私たちの目標であるので、はい、陸流ペアスクール。ペアスクールいいですね。いやでも拠点はカナダだとお伺いしたんですけども、いつカナダに表現的には戻ることになるんでしょうか？もう近々ですね。正直まだフライトチケットはしっかり取れてないので。そうなんですか？はい。チケット取れてない。ちょっとスケジュールが分からなかったので自分たちああ、そうですか。カナダに戻ってすぐ練習をするんですか？そうですね、でも少しスローなスタートになるかなというふうに思います。そうですか。オリンピックで最後の演技を行ってからまだ1回もリンクの上にお二人は立ってないですか？そう、エキシビジョンあとは、じゃあまだ1回も、はい、そろそろ氷の上に乗りたいなって気持ちはありますか？そうですね、やっぱり映像を見てると、滑りたいなっていう気持ちも出てきますね。木原さんどうですか？そうですね、滑りたいなっていう気持ちはあるんですけど、少しでも休みたいかなっていう気持ちも半々で。そうですよね。カナダに戻った方が休めるんですかね？そうですね、スケジュールが確立されているので、カナダの方が日常生活っていう風な感じがします。なるほど。カナダ国内で陸流みたいな感じで言われることはあるんですか？最近気づいていただけることがたまにあります。それまでカナダではじゃあ気づかれなかったんですか？はい、もう本当にあまり声をかけていただくっていう機会はなかったんですけど、ここ数年スーパーで買い物をしている際に私あなたたちのことを知ってますという方がよく来てくださるので。そうですか。じゃあこれからカナダに戻ったら金メダリストとして戻ることになるわけですから、周りの目も変わってくるんですかね？どうなんでしょう。いやどうなんでしょう、本当にわからないです。
でもそれも楽しみです、ね、楽しみです、そして子どもたちの中からリフトをどうしてあんなに高く上げられるのかというお話があったんですが、まずこれは永遠の問題だと思うんですが、リフトを上げる人と上げてもらう人はどっちが難しいのか。リフトは本当に男性側の負担が大きいかなというふうに私は思ってます。そうですか、木原さんもそう思います？いや、女性も大変だと思います。いや、でも本当にトレーニングがやっぱ違うんですよ、リフトのためにその重量、辛いトレーニングをしているのは知っているので、それを見てると私の方が辛いとは言えないです。なるほど。どんなトレーニングされてるんですか？ウェイトトレーニングがメインになりますね。下半身ですか、上半身ですか？全身ですね。全身、体重が増えたと聞いたんですが、どれぐらい増えたんですか？15キロ15キロかな。シングル時代が本当に60キロぐらいだったので、今のは75なので、上げてもらう安心感というのはその体重が増えるに従ってこう安心感増していきました？正直その龍一君の体重が増えたかどうか、もう土台ができている状況でチームを結成したので、なので本当に最初からその人の上でリフトをしている感覚ではなくて、本当に今言ったらあれですけど、棚に乗ってるような感じそれぐらいしっかりしてます。棚という表現ですけれども滑る棚か、滑る棚笑ってらっしゃいますけど、滑る棚なりにすごく勉強したりトレーニングしたりしてるんですよね、木原さんね。そうですね、高級な棚になれるように日々努力してきました。なんかすごく感動的なメッセージのビニール袋を持ちながらね、滑る棚って言われるのはどんなお気持ちでいらっしゃいますか？いや、もう最高の褒め言葉。最高の褒め言葉ありがとうございます。まず支える方なんですけども、リフトっていうのは下の方はどういうことに気をつけてあげてるんですか？とにかく絶対落とさない、怪我をさせないことっていうのが僕の中で一番大切になってきてますね。そうですか。でもそれがオリンピックの本番で起きてしまった。そうですね、本当に普段起きないミスだったので、不運な事故といいますか、それでもフリープログラムでは同じようなリフトがあったんですけど、2人で本当に慎重に入ってましたね。そうですか。今回はペアで金メダル、つまり世界一になっているわけです。追われる立場になっていきますけれども、そのことを自分でどうプラスに変えて競技を進めていくか教えてもらえますか？そうですね、やっぱりなんだろうな、初めてこういう立場には変わると思うんですけど、やっぱりまた引き続き頑張ることがこのペア全体の、成長にもつながると思いますし、またこうして見ていただくことで日本のペアがさらに育ってくるっていうふうに思っているので、また頑張っていきたいなっていうふうに思ってます。三浦さんお願いします。そうですね、私も木原選手とともにペアの競技人口を増やしていけるように頑張っていきたいと思います。でも一緒に必ずペアを組んで一人ではやらない、別のパートナー組まないとおっしゃいますけど、まだお若いですよね。これ木原さん大体何歳ぐらいまでやれるものなんですか、ペアっていうのは？男性は大体30代、現役をやられている方で30代後半も滑られている方もいますし、女性は30代まで可能だと思います。まだまだメダルを重ねていくことができるというふうに私たちは思っていいでしょうか？頑張ります。頑張ります。ということで今日は夜遅くまでありがとうございました。りくりゅうペアにお話を伺いました。どうもありがとうございました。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 